そこにいるのはリオン。ここまで追ってくるとはな。この声、あんたの正体もうバレてるわよ。悪趣味な仮面取ったら勇ましいお嬢さんだ。ユーゴさん、あなたが黒幕だったんですね。神の目をどうするつもりですか。グレバムみたいにモンスターの親玉でも気取るつもり。モンスターを操るなど神の目の本質からすればただの余力だ。全てが最初から仕組まれていたとしたらどうするね。グレバムをそそのかし神の目を奪わせたのも、その後世界各地を回らせたのも、全ては私の計画通りだとしたら、なんだって。どうせグレバムは用が済んだら始末するつもりだった。私の手を煩わせずに済んだというわけだ。君たちには感謝しているよ。あんたのためにやったんじゃないわ。調子に乗らないでほしいわね。そうやって怒った顔が母親によく似ているな。さて、私には時間はない。名残惜しいがそろそろお別れだ。リオン、ヒューゴさんを止めてくれ。リオン、俺分かってたよ。何か策があってこうしてたんだろなあ。そうなんだろリオン。リオン、やっぱり先に行け。ここは僕が食い止める。リオン。リオンか、君は。シャルティ、おい、返事をしろ。シャルティ。リオン、嘘だろ。こんなのただの冗談だろ。あんた、自分が何やってるか分かってるんでしょうね。分かっているさ。お前たちよりよほどな。やめろリオン。どうして俺たちが。ここからさ。手は行かせない。助かる。Yeah!
第一なら負けはしなかった。バカ野郎、どうしてこんなことを。坊ちゃんを責めないでください。坊ちゃんはマリアンを守るためにこうするしかなかったんです。シャルティエ、お前今頃。シャル、おしゃべりが過ぎるぞ。マリアンって、皆さんもヒューゴ邸で会ったことがあるでしょう。ディムロスを持ってきた人か。リオン、お前、つまり彼女を人質に取られたのね。じゃからといってそれで己の道を誤つとは。それでもソーディアンマスターか。なんとでも言うがいい。僕は自分のしたことに一片の後悔もない。たとえ何度生まれ変わっても必ず同じ道を選ぶ。リオン、ここは父さん。あなたという人は。なぜそこまで。このバカ野郎、なんでそんなに頑固なんだよ。お前間違ってるよ。なあリオン、お前間違ってるよ。黙れ。これは僕が自分一人で決めたことだ。だからその自分一人ってのが間違いだって言ってんだよ。どうし
してそれがわからないんだ。スタン、危ないわ。スタンさん、来るな。どうして何も相談してくれなかった？どうして一人でやろうとした？俺たち仲間だろ、友達だろ。どうして黙ってたんだ？だから来るなと。一人で抱えて、一人で苦しんで、なんでお前だけ辛い思いするんだよ。なんでお前だけ傷だらけになるんだよ。友達ってのは苦しい時に助け合うもんなんだぞ。どうしてそれがわからないんだよ。この後に及んでお前はまだ僕のことを友達と呼ぶのか。当たり前だろう。なあリオン、今からでも遅くない。俺たちと一緒に行こう。なんだと。俺たちで全てを取り戻すんだ。神の目も、そのマリアンって人も。お前というやつは、つくづく呆れ果てたやつだ。リオン、分かってくれたんだな。スタン、僕はまずは仲直りの握手だ。ほら。地震？こんなところで。ヒューごめん、始めたか。始めた？この地震はヒューゴさんが起こしてるってのか。リオンさんがここにいるのに。ヒューゴとはそういう男だ。チェルシー、エレベーターが無事か見てきてくれ。はい。ダメです。途中で天井が崩れてて、エレベーターのところまで戻れません。どうすりゃいいんだよ。このままじゃ生き埋めだぜ。何の音でしょう。洞窟が崩れ始めたところへ海水が流れ込んでいるんじゃろう。そんな、それじゃここももうすぐ。まだ手はある。向こうを見ろ。あれは非常用のリフトだ。あんなものがあったのか。全員急いで乗り込め。リオンも早く。僕はお前たちと一緒には行けない。リフトを動かすには誰かがここでレバーを操作する必要がある。リオン、お前何言ってるんだよ。ルーティ、お前の知りたいことを教えてやろう。え？ヒューゴの死んだ妻の名はクリス・カトレット。クリスは僕の母でもある。何ですって。認めたくないことだが、お前と僕には全く同じ血が流れているのさ。嘘でしょ。リオン、いいからこっちに来いよ。話は後だ。それとスタン、お前は僕を友達呼ばわりするが、僕はそんなものを受け入れた覚えはない。僕はお前のように能天気でずうずうしくて慣れ慣れしいやつが大嫌いだ。だからあとは任せた。
ここも間もなく水に飲まれる。付き合わせてすまないな、シャル。どこまでもお供しますよ。僕のマスターは坊ちゃんです。これで良かったんだろう、マリア。飛行竜のところに出たか。みんな、あれに乗って脱出するぞ。リオンを置いてはいけない。もう一度下へ戻ってくれ。そんなことは不可能だ。考えるまでもないだろう。不可能だろうが何だろうが、リオンを置いていけるわけないだろう。だから落ち着けってんだよ。暴れるなって。こら、ルーティ、気をしっかり持て。ルーティ、あいつなんて言ったの？私、信じないわよ。なんであいつのアンクーが私の。話せよ、コングマン！ダメだって言ってんだろうが！話せ！スタンク、いい加減にしないか。ウッドローさん、リオン君がどれだけの覚悟で私たちを逃がしてくれたと思う。彼の気持ちを無駄にする気か。でも、とにかく飛行機に乗り込むんだ。スタン君とルーティ君を中に。おいよ、任せとけ。ちょっと、なんとか脱出できたか。ウッドロー様、海の様子が変です。何か出てきます。まさか。なんだあれは。ダイクロフト、とうとう復活してしまった。ダイクロフトとは一体何なんですか。かつて天地戦争において使われた空中都市じゃ。天地戦争、空中都市。世界各地にエネルギー反応が。おそらく他の空中都市を。まさか一斉に復活するとはな。完全に計られたか。ヒューゴの目的は空中都市を復活させることだったようじゃ。神の目はああいった空中都市の動力源にもなっているのよ。ヒューゴの言っていた神の目の本質とはそのことか。
グレバムが世界中を巡っていた理由が判明したわね。神の目を用いて各地の空中都市を復活させる準備をしていたのだ。後から考えれば辻褄が合うわい。なんだ、あの空中都市の下の部分が光り始めたぞ。いかん、ベルクランドだ。何が目的だ。奴は何を欲しているのだ。それはふざけるな、ふざけるな。何が天地戦争だ、何が空中都市だ。そんなくだらないもののせいでリオンがああなったってのか。スターさん、さあ何をするつもりだ。決まってるだろ、そんなの。リオンの敵討ちだ。ヒュゴ、お前のような奴がいるから許さない、絶対許さないぞ。落ち着け、スター。どうやらセインガルド城の近くに墜落したようだぜ。なんで。ダイクロフトの位置が飛行流の限界高度を超えておったのじゃ。あれではどうにもならん。くそ、もう一回だ。あれ、どうしたんだ。動けよ、何やってんだよ。墜落時にかなりの衝撃を受けたのよ。おそらくこのままでは二度と飛び立つことはできないわね。ちくしょう、ちくしょう、ちくしょう。一旦町へ戻るしかあるまい。そうですね、これからのことを協議する必要もありますし。
一旦ダリルシェードの町へ戻ろう。体勢を立て直す必要があるからな。